あれ海の中なんかカメさんが泳ぎおる。うん、そうそう。カメがおるよ。はーい、カメさんこんにちは。将来的にはカメもなんかこう水槽みたいなの作って飼ってみたいよね。結構でかいカメやぞあれ。ウミガメって感じやろ。ウミガメって感じ。よっしゃ。もうさ、覚えとる？俺らの、なんか、洞窟。あ、すぐ近く。ここだ！やった！戻ってこれた。長い旅やったぜ、ほんと。ご飯とか見つかった？あ、ご飯見つかっとる。渡すわ。あ、渡す、受け取れるん？おぉ、そんな、ポイーって投げたら、これ。あ。生やけど。あ、生。待って、腐ってんで、これ。肉。いや、このゲームに腐るって概念はないぜ。でもこれ腐った肉って書いてるよ。嘘、そんなリアルになったん。え、ちょっと落としてみようか。うん、ちょっと見せて。え、これどうやって落と、あ、9か。はい。あ、ごめん、これこれゾンビ肉っす。すまんな。ゾンビ肉ってどうやって調理するの？あ、はい、あ、ごめん、なくてしまった。いいよ、これだ。ゾンビ肉はもうね、調理してもできん。あ、ただもう腐った甘くって腹壊すだけやね。そう、フォレストやな。そうっすか。なんか作ったらいいもんってある？基本的にはご飯いるよね。ご飯はそうやね、牛とか見つけて狩るしかないけど。あ、かかるか、また。とりあえず何を手に持っとったらいいんか。よし、できた。まあ、とりあえず雑魚寝で悪いけど。えいっと。あ、えいっ。これがベッドだ。おお。これどうやって作ったんこれ。羊の毛って言ったんか。そうそうそう、羊の毛と羊の毛3本と木、うん、ああありがとうは。夜、ほんで夜の時にここで右クリックやったらもう寝れるけん。夜もしくは雷雨の時のみ寝ることができます。おお、そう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 。ちょうど、天井は青空で、あ、天井ないな、ここな。これ移動できるんこれ。ああ、壊したら持っていけるよ。あ、そうなん。そうそうそう。ちょっとこれ、やっぱりベッドなんで、うん、ここの木の下にね、木の下にしとかんと。よいしょ。あれ？設置する右クリックか。そうそう。はいはい。そしたらこっちもちょっと移動しといて。右クリック。これもしかして2段ベッドにできる？あ、できんな。いやー、さすがにできんな。はい、ちゃんと雨風しのげるように木の下に置きました。おい、はい。腐った肉はいらんのやな。腐った肉やべ、作ってもええよ。食べるのどうするんこれ。普通に右クリックやね、手に持った状態で。え、いや食べれんけど。それは腹いっぱいやけんじゃないか。ああ、なるほどね。まあ捨てとこ。ほうほうほう。石の剣がないな。あ、あるある。これ弓矢が欲しいんやけどさ。弓矢はね、なんだっけ、蜘蛛の糸やったっけ。糸はあるけど、と木やなかったかな。木言うたら、原木とかじゃない？木材と。木材。うん。なんかレシピ本にないからこれ作れんのよね、まだ。
正直レシピ本に反映されてないだけの時もあるけんね。棒？棒？ごめんよ、忘れたな。棒やったっけ？棒。で、クワは使わんで言ったな。とりあえず、シャベル、シャベル、剣、骨。骨。あ、骨をなんかで使うな。骨をコップン？コップン？コップンはなんか多分弓ではない。何だったっけね、蜘蛛の糸やったか、本当にどうだったっけな。ただの糸やったらあるけど、弓矢は多分これスケルトンがぶっ放したやつかな。棒3本と蜘蛛の糸3本や。棒3本、棒はいっぱいあるから、あと蜘蛛の糸か。ってことは、うん、蜘蛛を倒さないかんわけ。うん。はあ。で、これ遠距離攻撃できる？遠距離攻撃できる。よし。弓があればよ。よし。これは海の中か。あ、ボートが作れるんよね、確かね。そうそう。ちょっとシャベルで、よいしょ。さあ、これは何だろう。砂岩。砂岩。あ、やべえ、なんか水を。変なとこ穴掘ってなんか水を通してしもた。これはちょっとリアルよね、こういうのね。そうやな。あ、線したらいいんか。これを置いてこっちにしたら線。おお、なるほど。線したら水が止まるね。あ、なるほどなるほど。これはいい。元の場所をね。うん。これはいいぞ。なんかこれでベッドはできたから夜は大丈夫。おお、なんかいつの間にこんなすんばらしいものを。ああ、今鉄を焼きよんよ。溶鉱炉として。違う、かまどじゃっつん。かまど。弓矢はこう作業台じゃないと作れんのか。そう、3つないという関係。釣り竿なんかできるやん。そう、釣りもできるで。へ、楽しいよ。へ、釣りは糸2本、棒3本、糸が1本しかないな。いや、やっぱり弓矢がいるな。あ、糸はこれ蜘蛛の糸のことか。ほほ。で、これ鉄はこれ触って大丈夫なん？うん。かまど。取りたかったらとっても構わんよ。インゴットができるはずやけん。インゴットって何？ん？あ、鉄のインゴットが右の連成されよるやん。右の方に。あ、右クリックで選択したらなんか出てこん。うん、おお。すごいなこれ。そう、その鉄を使ってピッケルとかを作る。ほう。あー、これ自動的に時間が経ったら鉄インゴットっていうのができるんやね。そうそう。で、ちなみにこのインゴットって何？やけん、もう金の材料とかみたいな石の感じよね、ほんと。おお。さっきのクラフトを木、石やった部分を鉄でインゴットでやったら、おお。鉄器時代よね、もう鉄のあれが作れるよっていう。時代の流れ早いね。そう。すぐ下に鉄があったけんね。これなんかガラスもできるね。そう、砂を焼いたらガラスができる。ちょっとなんか焼き羊肉って作っていい？いいよ。おお。おお。これ横に置いたのこれ松明？
そう、松明、松明。これはただ置いとるだけ？あのね、敵が出現する条件があって、うん、あの明るさ一定以下の暗いとこにあの発生するんよ。ああ、なるほど、ね。だけん、例えばこういうふうに、あの、湧き潰しって言うんやけど、うん、あの、敵が発生するこの暗さをね、これで防いで、明るくしとったら、敵は出てこないよと、そこには。まあ明るく、まあ常夜灯として作っとくと。そうそう。ほうほうほう。あ、そうだ。そろそろ。そろそろあれも作っとかないか。あの。ステーキ作ろう。木をね、うん、あの、真ん中だけ開けて、クラフト台で。木を真ん中だけ開ける？そう。もうクラフトダイナーの真ん中だけ開けた周り8マスを木で埋めたら、このチェスト台、あ、なんかチェストって、これはなんか保管庫みたいな、そうそう、ここの保管庫ができます。保管庫言ったらやっぱアイテムを、そうそう、アイテムパックは限界があるし、あの死んでも入れとったら、うん、ここに取りに来たらアイテムロストはないけん。これもう右クリックしたんでいいん。そう。で、さらに、うん、これをもう一個横につけると、あ、おーおー、ラージサイズになります。おお。そう。いや、焼き羊肉を入れとくよ。ありがとう。ほんで、あの、楽な入れ方としては、うん、あの、シフトを押しながらアイテムを選ぶと、シフトを押しながらアイテムを選ぶと、そう、もうパパパってあの送れるけん。あ、ほんまじゃ、ほんまじゃ。あ、ほんとほんと。わあ、いっぱい別さん取ったね、アイテム。そう、これが便利。これ何これ、あ、皮。じゃあちょっと私も材料は全部そっちに持っていっとこうか。うん、って感じにできる。おお、なるほどね。素晴らしいっすね。そう、素晴らしいよ。これなんか生の肉持っとったら腐るとか。いや、やけんこのゲームに腐る概念はない。最初から腐っとるあのゾンビ肉ぐらいやな。腐る肉って言ったら。生の肉は生の肉よりかやっぱり焼いた方がお腹膨れるよね。うん。あ、ということはちょっと焼いとくよ。ありがとう。うん、それぐらいしか今の僕にできないって思って。いやいや、それは経験者と経験してない人だったら絶対違うわよ、それは。でもたった20時間でしょ、別さん経験してるんで。まあまあまあ、そういうことになるかな。ほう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 。って感じやね、とりあえず。ね、とりあえずはそんな感じやな。こうなんか畑作れるって言ったよね。ああ、そうそう。ただね、植えるもんがある？モッさん。ね、ポピーの花。ポピーの基本的にね、あの、植えてやるとしたら、うん、何やったっけ、サトウキビとか、あと、人参、じゃがいも？おぉ。やったかな。で、人参、じゃがいもとかは、うん、あの、村人っておるんよ。あの、いわゆる NPC。うん、がおる畑にあるやったと思う、確か。あ、じゃあそこに行かないかんのやね。そうやけん、もうそこ運よくそこに行けたらって感じやね。ってことはそこ行く前にいろいろ作れるものを作っとかないかんわけやね。そうそう、これぐらいでいいかな。あら、うん、あれ、ん？あ、なんか石炭が足りんなったとか。ああ、多分なくなったんやと思う、石炭。燃えんなった？うん。そしたら新しく石炭を取りに洞窟に行かないかんね。あ、僕持っとったけんね。あ、ほうなん？今、あの、継ぎ足した。あ、そうだ。もう夜やけん、もうさ、寝るか？あ、寝ましょう。石が寝ましょう。来てもいかんし。ほうじゃ、ほうじゃ、ちょっと待ってね。これ、ご飯を。
あーあーあ、あらあらあら、ちょっと待ってね、あのキーボードが効かんなったけんね。あ、多分半角全角のあれやと思うよ。そうなんやけど、もう一回押してもちょっといかんなった。あらあれ、ちょっと待ってね、一回これはタスクまで開いて、思いっきり自分のデスクトップ画面が映っとるんやけどね。あれ、また動かんなったな。そうなんや、さっきキーボードの全角半角押してしもたんよ。一回マイクラの画面クリックで選択したらできん？マイクラの画面、ああこれあのフルスクリーンにしとるけんかんのか。設定で、どこやったっけ、画面設定どこやったかな。あら、こういうトラブルがねありましてね。あ、動いた動いた、よかったよかった。あ、でもちょっと待って、なんかマウスポインターが映っとるだ。ちょっとこれは目障りだぞ。エスケープとか押して選択したらまた戻らん？それをやってるんだが戻らない。待って、これはやっぱりタスクマネかな。あ、オッケーオッケー、大丈夫大丈夫、オッケー、今度は大丈夫です。これどっちやろ、これもしかして朝日登ってきた感じじゃない？今の間に夜が明けちゃった。開けてきたな、これ。これ開けてきたな。これあ、もうさ、ライジングサンやで。ライジングサンやで。ライジングサン。ああ、登りましたか。おはようございます。徹夜明けっすね。徹夜っすね。夜は早いっすね。ああ、早い早い。ね、あ、もうさ、これ石炭あるで、まだ。何をしようとしよったん？え、今それ僕突き出したん、今石炭それ。ああ、ああ、そうなの。そうそう、そうなんですよ。これを、あ、なんかほんと鉄のヘルメットとかできるな。そう、ヘルメットはほんと敵の攻撃痛いしね。お、鉄の剣もできる。そう、ダメージ上がりますよ。お、お、鎧、ハサミ、ハサミ、ハサミ、バケツ、それは、そうそう、バケツは溶岩とか水をね、汲める。すごくない？え、水汲んでどうするんこれ。例えば自分の拠点にあの畑作るときに入れたり、まあ、あのレイアウト的な感じで水を入れてみたりって感じやね。はあ、いいっすね。ハサミは羊の毛刈るやつじゃなかったかな。あ、ということは別にわざわざ殺さなくてもいいと。そう、やけん、あの羊をこう何匹、あれね、うん、動物を繁殖させることもできるんよ、餌あげたりして。へえ。やけん、あの柵囲ってその中に羊いっぱい入れて、うん、である程度時間が経ったらハサミで一斉にチョキチョキって感じで集めたりとか、いろいろできるよ。またこれ作っていかなあかんね、そしたら。そう、これなんか鉄格子ってあるんやけど。鉄格子、これ何する？鉄格子は多分、まあそれは格子っすよね。格子でございますか。格子、格子。ちょっと鎧作っときますわね、私ね。お、これ鉄のインゴットって、これ相当使うな、もったいないなこれ。まあ確かに最初はそうやね、よう使う。防具って死んだらというか、ダメージ受けたら減っていくんよね、やっぱり耐久力。うん、ああ。じゃあこれ採用か。え、こんなに、こんなに、あ、穴掘り進めとったっけ。これ木を切ったらまた生えてくるん？木
木を切ったら、いや、生えてこんと思う。マグロ生えてこんのや。え、なんか音が聞こえる。うわ、ゾンビがなんか燃えながらこっち来おる。大変だ。ゾンビ殺したらなんかこうアイテムが手に入るとか。ゾンビ殺して手に入るとしたら経験値と腐った肉かな。あんまり本当だ、腐った肉いらないわ。腐った肉ね、いらん、いらないいらない。いやーでもね、あのね、正直雑な空腹回復アイテムとしては使えるよ。雑なね、それなんか自分の体力が減るとかっていうんじゃない？ゾンビ状態になる。どんな効果やったか忘れた。ゾンビ状態。うん。砂利。え、ベさん今はなんかアイテム集め？うん、その俺らの仮拠点の。こういう仮拠点なんやな。仮拠点の下のとこちょっと潜っとるよ俺。あ、はい、じゃあ私も行きましょう。まあいい。うわ、深っ。ね、怖いよね。うわ。これなんか水の流れに沿って下に、ちょっと、大丈夫か。大丈夫か。おコースターだって。おお、落ちる。え、どうした、暗っ、画面めっちゃ暗いんやけど。ほらな、モスターにも松明渡しとった方がええな。どこ行った？いや大丈夫、僕は松明を作ってくるぜ。あ、作る？オッケー、任せた。うわ、スケちゃんおるか。登れん、スケさん。うう、スケさん俺大丈夫か？行かなくて、行かなくて大丈夫？今んとこは大丈夫。所詮朝やしな。あ、でもそこ2個当たらんやろ。え？ゾンビがダメージを受ける？あ、別さんが戦いよんか。あ、あれ？別さん上におるやん。え？横道や、俺のおったんは。あ、横道、うん、これなんか別荘の周りからなんか バブルみたいなのが出るんやけど、これなんなん？ゾンビ状態やね。これは近づいて大丈夫なのか。うん、息のいいゾンビがおったけんちょっと倒して。あ、空腹やったかなこれ。腹減る速度が速くなるんやったっけな。あー、なるほどね、確かにそれはゾンビだな。うん。って感じ。松明をちょっと取りたいので。これ松明もやっぱり燃え尽きる？松明燃え尽きるとは。いや、その、しばらく松明使いよったらもう耐久力、耐久性が下がってもう火が消えるとか。いや、松明は手に持っても明るさ変わらんけん。置いた瞬間に効果が発揮されるけん。結局、数がなくなりゃ終わりやね。松明。あ、ラム肉がある。ありがてえ。なんかステーキとか焼いとったら僕。うん。ラム肉だけもらった。ああ、そう。別にステーキ食べてかまんのに。おいち。大丈夫だよ。そんなに腹減ってないよ。よいしょ。石炭と棒がいるから。棒がどこやったっけな。ウォーアウォーやけん、あのクラフトのとこでななあの縦に2本やったらできる。 あったあったよいしょ。松明が棒よなこれ。あれな、石炭を取りに行かなあかんのか。石炭あげるよ。石炭のその、あのレイアウトどんな石やったっけ、石炭って。これこれ。あ
ありがとう。ちょっと今回は甘えさせてもらって。かまんぞ。石炭のブロックじゃないんやね。あ、石炭はそうやね。ブロック壊して、うん、あの手に入る感じ。あ、ミスったかな。タイマーとその石炭もな、4本。じゃこれをこれが明るいのか、これ明るいのか、本当にこれ。うん、あれなんか別の下にアイテムがいっぱい。ああ、あれ俺が捨てた。捨てて木はいらんかなって思っても、さすがに、まあね、せめて石やな思って。あ、あ、これ松明どうやって使うん。これ持って右クリックでポンって置く。ああ、なるほどね。あ、なるほどなるほど。あー、なるほどなるほど。これ取るときはまた左クリック、右クリックでできるけど、そこまでこう取って拾って、取置いて拾って置いて拾ってっていうのはないよ別に。ああ、そんな、もうこれ取れんの。いや取れるけど使い捨てって感じでええよ。そこまで貴重なもんでもないし。いや、節約しなければ貧乏人かシャベルは横を削るのはツルハシやったかな。横に置くんがってこと。あ、あの壁を壊すのはツルハシやったっけ。石とかを壊すんがツルハシ、土砂がシャベル。これは何じゃ、今削っとも何だろう。まあ、実際に使いよったら、あ、こっちの方が早いみたいな感じで分かると思う。ああ、今ちょっと頭がこんがらかっとんでね。大丈夫よ、やっていくうちに覚えられない。さっきの別さんが捨てたツルハシもらおうかな。あ、ごめん、すげえ下に落とした。いや、僕その下に行っとるから大丈夫よ。アホな、よかったよかった。これは何やったっけ。あまりこうアイテムが多すぎるとわからんな。アイテムスロット入れすぎると。とりあえず木のシャベル、あれ、ベスさんがさっきアイテムロストしと、あ、もっと上か、消えたかもしれんで。あ、あるあるある。あ、よかった、いただきます。ダメやな、これちょっとラグがあるね。ラグ？うん、こう砂とかなんかパッてなんか壊した瞬間に一瞬だけこう残っとるというか、なんか表示的な、なんかなんやろな、うまく言えんな。あ、やっぱサーバーの関係かね。うん、若干ラグいね、うん、あら、倉庫みたいな、これなんかかまどを2つ作ってくれてるじゃないですか。そう、時間かかるけんね、2つあった方が効率はええんよね。こう鉄のインゴット作るときはこれ鉄を燃やしたらいいん。そうそう、鉄持ってないのわしな、多分。まあ、洞窟潜らんとないけんね、鉄は。これすどれと、生肉入れといてあげよう。ポピーの花、ちょっとわーい、お花、お花は確か染料になるよ。あ、そうそう、染める色に。うん、僕初級の時はもう、あ、あの花ばっかり取り寄ったけんこのゲームでもなんか装飾プレイしよったそうな、なんか自然とそういう行動になっちゃってね。すみません、雲の糸、その弓矢が欲しいのが正直。さすがに雲とスケルトンどっちかを倒しに行かな、ないかな。こ、あれ、海の中なんかカメさんが泳ぎおる。うん、そうそう、カメがおるんよ。わーい、カメさんこんにちは。
将来的にはカイもなんかこう水槽みたいなの作って飼ってみたいよね。結構でかいカメやぞあれ。ウミガメって感じやろ。ウミガメって感じ。松の苗木っていうことはこれ植えたら育つってことやな。そう、ここら辺松やね。お、普通の木もうちょっとなんか肌色って感じなんよ。黒松かそしたら。あれ、亀さんがこっち向いてますけど、これ もしかして亀倒したら甲羅が手に入るとか。さすがにそんなんじゃない。あ、そうじゃない。うん、あ、どっか行った。バイバイ。なんか道具がもったいないんで手でやろう。石ぐらい使いや。さすがに石は使ってもええで、いっぱいあるし。そう。てか鉄作らんかったん、結局鉄の斧とか。ですね、あれさっき、ちょっともう一回戻ろう。鉄は結構耐久性がある。あるし、クッソ早いよ。あの木とかと石とかと比べて。じゃあ行きます。これ走れんの？二階をパパッと押したら走れると思う。二階何を？あの WSD 方向のあの歩くやつを。おお、ほんまじゃほんまじゃ。後ろ向きには走れんのやね。意義とは、後ろ向きに走る意義とは一体。いや僕やるねんそれ結構。あ、ほう、現実的で。うわー、ゾンビ、え、おわー、うそ、わー、くそ、後ろからお前何を言う、俺様にやってきやがったこの野郎。俺この野郎ふざけんじゃねえ。おー、死ぬぞ。あ、なんか爆発した音がした。あ、死んだ。くそ、怖い。おのれ復讐じゃ。え、夜やったっけ。ショってか、あ、しまった、寝りゃよかったな、これ。寝てねえな、ベッド使ったの。俺は復讐に燃える男だぞ。ちょっとこれ、おい。言うて殺したやつ、自爆したんだよな。え、これアイテムじゃ。おら、貴様、燃えて。ちょっと待って、落ち着けっての。おら、この野郎め。大丈夫、倒した。倒した、よかった。アイテム大丈夫だった？アイテムは大丈夫。ああ、よかった。もうこれは、そう鉄を探しに行こうとしたんやけど、鉄の色がどれやったかなと思って。なんか茶色いシミみたいなのがあるやつやね。茶色、ああ、よっだな。それをやっぱり持ってこんといかんのよね、その鉄の道具作るんやったら。そう、石で砕いて、あのかまどで熱さないか。あ、ちょっと難しいの。とりあえずもうさ、寝る。あ、寝ましょう。あ、やべ、あぶね。え、落としやねん、これ掘った覚えはないぞ。違う。埋めるわ。あ、助かる。怖っ。よし。で、ここで右クリックしたら寝れる。はい、じゃあね。ほら、早く来いよ。寝よる。早く横に来いよ。この男寝よる。お、あ、すっかり朝っすね。あ、はい、おはようございます。おはようございます。これはちょっとな、ゾンビ倒したいよ。そうやな、倒したいよな。あ、小麦の種なんかあるやん。あ、そうそう、小麦畑できるで、小麦。おう、どうしよっかな。いや、村人会うやろ。もちろん村人行きますやろ。村人に行く？いや、その前にあの弓矢が欲しいという。糸がないとね。すぐそんなに作れない。そうやな、洞窟の中入ってスケルトン倒してもいいけど。あ、ちょっと時間かかりそうやな。探検しに行きますか、そしたら。
あーというか次は何をしたらいいの？いろいろ自由。あ、自由ですな。そう、本当。まあそう、さっき言った通り村人探しに行ってもいいし、村人探しに行くっつってもどこおるかわからんしな。行ってもええし、まあ、この洞窟の下行って鉄とかそれこそダイヤとか取ってもええっていうことで、そうやな、そう考えると鉄の装備作るか。うん、いるいる、鉄、鉄いりますぜ。ただ何個？インゴットが今11個か。とすると、あ、しまった、気がねえ。鉄を取りに行ってみるわ。で、僕で鉄が、そんなに、残ってない？あ、あれが鉄か。あれ鉄やろか。ん？いや、遠目でね、黒いシミなんかどうかちょっと分かりづらいんやけど、これ鉄かな？それ違うな。どれじゃ？どれじゃ？これ？これ？これ砂利やった。もさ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 、はい、ほい、あげる。あ、あ、あー、ありがとう。でも鉄が、鉄を取りたいなとは思ってるんですけど、下に行ってみるか。もうここはもう取り尽くしたっぽい。いや別に表面に、あ、あれやん、ここに。え、水邪魔やな。そうそうだな。この水くそ邪魔。おい、ここ。どれが鉄なん？これ。このシミ。茶色いシミが鉄。ああ、あのなんかよくあの風呂、あの風呂赤みたいなやつね。風呂赤汚ねえな。これ鉄？そう。あ、鉄鉱石やん。やったね、ありがとう。俺は鉄マンになるぞ。その右にこ、あ、壁に埋まっとる。あ、やべ。あ、ごめん、松明落としてもらった。松明大丈夫よ、なくしても。あ、やば。うわー、ガボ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 。いい、ちょっと鉄の鎧とかさ、鉄の兜とかさ、ちょっと防具いるんじゃない？そうやね、欲しいんやけどね、うん、欲しいんやけど数がある程度揃わんと作れないんだよね。結局さっきのピッケルで、あの9本ぐらい使ったけん、インゴット最後のピッケルで。よっしゃ。ああ、あの、僕にプレゼントしてくれた貴重な鶴橋か。まあ、見つけりゃね、いっぱい見つけりゃ貴重じゃなくなるんやけど、あれ、この水、止まっ。ああ、ファック言うやな。あ、これも鉄か。オッケーオッケー、分かったぜ。俺は分かったぜ。分かった？分かった、鉄分かった。あれ、新たなレシピ本。そう、この鉄はもうほんとこれからの時代に必要不可欠なもんやけんな。あの、たたらをね。そう、鉄を。じゃあちょっとインゴットを作ってみましょう。石炭をこっちに、下は燃やすまで石炭じゃないといかんのやね。木炭でもかも。あ、けど効率が悪いって言ったんか。そう、で石炭を下に入れて、うん、上に鉄を入れると。なるほど、鉄鉱石か。うん、まあここら辺石炭いっぱいあるけん、うん、出し惜しみせんでもいいと思う。石炭いっぱいあるけん。ああ、石炭のマークどんなんやったっけな。黒いシミやね。黒い、あ、違うか、あのあれや、あの石の黒いなんかおにぎり。黒いおにぎり、ダメやもん。石ころみたいな感じ。ああ、いや、アイテムの中で見るのは分かるんやけど、実際発掘するときにどれやったかなと思って。黒いシミよ。黒いシミ、それも黒いシミ。鉄は茶色いシミよ。うん、
鉄は茶色いし、黒いシミと茶色い。要はシミをこう探したらいいわけね。そうそう、うん、俺はシミったれってやつだからな。あれこれ別さん、このベッド作るときになんか染料みたいなのを混ぜたらこう色付きのベッドになるん？羊の毛を染めるんやったか、色のついた羊の毛に染料をパッと振りかけて、羊の毛を生きとる羊にパッて振りかけて、ほうほう、ほんであのあれだ、その羊の毛振りかけて、で、うん、あのハサミで取るとってなると色のついた毛が取れますよって感じかな。なるほどね。もう染料はな、また石の斧、弓が、棒が6本、糸やな。鉄のつるはしはさっき別さんが作ってくれた足に装備したとき、なんか今ピーンと音がしたぞ。お、スケルトンじゃないか。ん、どうだ、何も来てないな。これ別さん、これ経験値のところに今2ってなってんやけど、これは強さを表してるん？そうやね、もらっとる経験、強さってことでもない。でもエンチャントっていう武器に特殊能力を装備できるに使うんで。ああ、先言ったな。そう、基本的に本をサトウキビから紙を作って、うん、で、ダイヤを剣とかに、その、本棚を作って、その本棚の中に、こう、エンチャントテーブルってやつを、ちょっと俺の作り方忘れたけど、作って、うん、で、その、ダイヤの装備に特殊能力をランダムに付与できる。例えば、氷使って、今みたいにこう、石とかを、なんか3回ぐらいプンプンプンってやって壊すんが、1回でポインポインポインってなんか壊せるようになったり。要は効率が上がるって話？そう。と、あと、ノックバック、鎧とかやったらノックバック無効とか、昼間にくくなるとか。いいね、ノックバック無効いいね。そう。水中の、酸素量がだいぶ持つようになるとか。ほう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 、走るんが、そうそう、走るんが速くなるとかね。リブリザってっぽいな。そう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 。あと修繕化って言って、耐久値を回復できるようになるとか。おお、いろいろある。やっぱり回復アイテムいるよね。回復アイテム、ポーションかな。ポーション、まあ基本的に今はその腹いっぱいまで肉を食って、で、自然回復って感じだと思う、今の回復手段としては。まあ、ご飯食べないかんってことね。そうそう。まあ、モッサンがいっぱい焼いてくれとるけん。ああ、でしょう。俺も弁当持って今、掘りよんやけど。ああ、いいねー。こう、労働者が一人いると違うねー。お、行動見つけたよ、モッサン。行動ということは？いっぱいこう、これで糸取れるやなかったか。糸がそんなとこにあるの？うん、これやったっけ。お、取れた。これ糸か、糸やな。よっしゃ、おっさん糸があるわ。どこだ、別さん、どこに行ってるんだ。ちょっと出ていくわ。いや僕は別さんが帰ってくるまでに料理を、羊の肉でも焼いておこう。今度いや、別さんの場所が分からん。一番大
大穴や大穴。ああ、あの例の大穴。うん、さあ、じゃあ私も肉を焼いてる間に行きましょうかと。見たらその空見たら結構もう夜っていうか星が出とるよ。うん、もう来た方がいいんじゃない、ベスさん。全然洞窟なんか関係ないけどね。でもゾンビおったよさっき。まあ、とりあえず帰るわ、ほんなら。よし、あれベスさんどこ。あ、頭にさっき装備せよってなんか実際解除されたけど、まあ、知っとったら知っとったんやけど頭にいや、まあヘルメットは一番大事やけんな。いや、ちょっとあの別荘に内緒でね、別荘に分からんように僕だけ防具作ろうかなと思っていや分かるよ、さっき装備せよって実際解除されたし。いや、今日もなんか野宿か。野宿だよ。そうじゃない。